自分が現実の人生を送ってきた一人の人間であって、実在しないことを現実のように幻覚し、完全に人工的な記憶が刻み込まれている。作られた脳ではないとどうやって知ることができるでしょう。馬鹿げた話に聞こえますが、数世代にわたって一流の宇宙学者たちを夜中も悩ませてきたのです。これはボルツマン脳のパラドックスと呼ばれています。名の元となったルートヴィッヒ・ボルツマンは19世紀の物理学者で、科学者たちが宇宙は永遠に存在してきた否かを熱心に議論していた時期に活躍していた人です。ボルツマンは熱力学を大きく発展させたことで有名です。これはエネルギーを研究対象とする物理の一分野です。彼は経の乱雑さの指標であるエントロピーに新たな解釈を与えました。ガラスのコップは秩序のある経ですが、割れたコップは乱雑です。熱力学第二法則によれば、閉鎖経は乱雑な方に進みます。つまり割れたコップは元の傷のない状態には戻らないわけです。ボルツマンの理論はこの振る舞いに統計的な根拠を与えました。彼は K はより乱雑な状態へ進むことを発見しました。その方が起こりやすいからです。しかし逆向きの変化も不可能ではありません。入り卵が生に戻ることを決して見ないように非常に起こりにくいだけです。しかしもし宇宙が無限に長い時間存在するのだとしたら、全くありそうもないことも起こるでしょう。例えば粒子のランダムな結合により複雑なものが形成されるといったことです。では過去から無限に続く仮想的な宇宙とはどのようなものでしょうか。何の変哲もなく無に等しい状態が延々と続く中で、約 8×10 の27兆個の原子がランダムに集まり、パスタでできた考える人のレプリカが出来上がります。それはすぐに崩壊していきます。あるいは粒子が突然脳のようなものを形成します。脳はまさにこの言葉を発しているビデオを知覚する瞬間までの生涯の偽りの記憶で満たされており、崩壊していくのです。最後の想定として、宇宙のすべての微粒子が不規則な揺らぎによって一点に凝集し、全く新しい宇宙が突然に自然発生するという出来事です。最後の2つの出来事のうち、どちらがより起こりそうでしょうか。圧倒的に脳の発生の方です。脳の複雑さは宇宙全体に比べるとほんのわずかなものです。ランダムな揺らぎによって作られた宇宙は、いずれにおいても一時的に存在する脳を山のように生み出す確率は同じです。このように考えると、私たちが存在していると思っているものは全て実際はすぐに消えてしまう束の間の幻想である可能性が極めて高いようです。ボルツマン自身はそこまでは深く掘り下げませんでしたが、ボルツマン脳の考え方自体は彼の研究をもとに後世の宇宙学者が導入したものです。しかし彼らは他の人々と同じように、自分自身は単なる短命の脳ではないと確信していました。つまりパラドックスとは、脳は幻想ではなく、かつ宇宙は永遠なのか。その答えは今日ではほぼ当然と思われているものです。つまりこの宇宙は永遠に存在していたのではなく、ビッグバンとともに時空が生じたというものです。ではこれでパラドックスは解決したのでしょうか。多分解決していません。20世紀には科学者によりビッグバン説を裏付ける証拠が次々と見つかっています。しかし私たちがビッグバンが起きたことは知っていても、その前に何かが存在したとしたら、それが何でなぜビッグバンが起きたのか誰も知りません。なぜ宇宙はこのように極めて秩序だったありえない状態で始まったのでしょうか。私たちの宇宙では創造と崩壊が永遠と繰り返されるのでしょうか。あるいは私たちは多元的宇宙の中で膨張する多くの宇宙の一つにいるのでしょうか。このような背景から、ボルツマンのパラドックスは現代宇宙学者の新たな関心の的になっています。宇宙の起源を論じる最先端のモデルでは、ボルツマン脳は人の脳よりも可能性が高いため、何かが間違っていることを示唆していると主張する人もいます。宇宙モデルを少し修正すれば、その問題は回避できる、あるいはボルツマン脳は物理的に形成し得ないと反論する者もいます。ある科学者たちは、脳が一つの思考をするのに十分な時間、ランダムな量子の揺らぎから突然生じる確率を計算しようと試みさえしました。すると驚きの数が得られました。分母を10の階乗で表すと、その指数は全宇宙にある星の数の約10の24乗倍になるのです。ボルツマン脳のパラドックスは、その不条理さにもかかわらず、モデルが到達しなければならないハードルを作るという意味で有用です。もしこのような数値と比べて、
現在の宇宙の状態が極めてありえないものであるなら、モデルのどこかがほぼ確実に間違っているわけです。あなたが間違っていない限り。チャンネル登録をお願いします。そこに新しい学習のチャンスがあります。